ロヨンゴマークです。今回はですね、わたげちゃんとこちら懐かしのミニ四駆で遊んでいきたいと思います。数年前に俺が作ったビークスパイダーですね、人気モデルです。これがね、まだ残ってたんで、うちにこれでわたげちゃんと遊びたいと思うんですけど、まあすごいスピードでこれ走るわけですよ。でわたげちゃんやっぱ動くものにね反応して、パンチ、キック、エルボーよくするんで、どういう反応するのかね、ちょっと試してみたいと思います。わたげちゃん、じゃあ今日も楽しもうね。わたげちゃん、なんそんないつもふてくされてんの。わたげちゃん楽しもうね。笑って笑ってね。とりあえず走らせてみたいと思います。じゃあいきます。お、音に反応してるね。接触が悪いですね、古いんで。ちょっと走らないんで上取っちゃいます。もう完全に裏側ですね、ミニ四駆。お、走りますね。いくよ。お、早速興味を示します。わたげちゃん、あら、反応しない。ちょっとフィールドを変えてやってみたいと思います。ゴー。裏でも走りますね。行こう。はい、ということでね、ちゃんと遊べると思ったんですけど、見てください。わたげちゃん、ソファーの下行っちゃいました。やっと来た。わたげちゃん、ごめんね。怖かったね。今日も見てくれてありがとう。チャンネル登録お願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。3、2、1、ありがとうございます。ごめんね、わたげちゃん。